はい、10レースで調子合わせるんでしょ。10レースはちょうど、いや、10レースも下手したら5分遅れたら、あ、5分なら大丈夫か、調子合わせるのか、うん、はい、じゃあまず、東京の9レースの予想からですね、はい、私は、クリノアルバトロスの3着固定の1910、1910、15という3固定3レースです、ね、理由を教えてください理由はまあ、まあさっぱりわからないということなんですが、まあ、レーンちゃん、ルメちゃん、戸崎さん、この3頭、まあ、3頭のうち 2頭は来るだろうと、うんうん、2着に、うん、まあ、1頭ぐらいはね、飛んでくれたら嬉しいなという、はい、気持ちですね。で3着は、まあ、連投の吉田さん、まあ、外枠から無欲の追い込みが決まってくれるといいなっていう感じですかね。まあ、これちょっと、まあ、相当難しいですよね。これだってパルミューゼットとかも全然あるし、ね、リンドラゴとか、まあ、リラックスもだってあるし、今日あれだの、これちょっとまあ無理だな、レーンみたいな外国人騎手祭りみたいな、それはないんじゃないですか。レーン騎手はまだ一勝じゃないですかね、今日は多分、はい、じゃあ9、10、11あたりで2つぐらいありそうじゃないまあそうですね、はい、まあここはでもこのエストッテレア・デベデンがね、まあ小級戦なんで、はい、まあ、そこがどうかとは思いますが、まあそういうの持ってきますからね、はい、持ってるってことはね、そうですね。でもアイアム・ユーシュンはまあもちろんこれも3歳馬でいいんですけど、まあこの枠だとどうなんだろうなとか思いながらも、はい、はい、あ、もう先にやった方がいい、はい、それではここでウィニング競馬の見どころを紹介いたします。今日は天保山ステークスと青函ステークスオープン特別に連発を中心にお届けいたします。先ほど紹介した天保山ステークスの富千代を見逃してしまったという方は馬券購入前にこの配信のアーカイブをチェックしてください。そして今日は日曜重賞宝塚記念特集も注目でございます。というのもですね、これ2週連続で特集で扱った馬が重賞を制覇しているということで、果たして今回は誰に言ってるのか、普通ならあの方かなとも思ったりしますが、誰でしょうかということで、注目してみてください。そして明日は G1 なので、ウイニング競馬など16時15分頃からキャプテン渡辺の自腹で目指す100万円チャレンジ宝塚記念編をお届けいたします。上半期の最終打席でなんとかねホームランをしたいと思っておりますので、ウイニング競馬など是非遊びに来てください、はい、さらに先ほども紹介しましたが、こちらのテレビ東京競馬チャンネルでウイニングチューブというね、新企画の動画配信があるんですが、最新の配信が先週重賞初制覇を達成した長島まなみ騎手ですね、まなみちゃんをピンポイントで狙える最高の条件が明らかになったり、スマホの写真を見せてもらったりと、中身のこういう内容になっております。お時間のある方ね、暇な時にぜひご覧ください。最後のチャンネル登録と高評価の方も何卒よろしくお願いいたします。当たったらね、これは絶対に高評価ですね、はい、何がこのレースが当たったらこれ当たらないでしょ、これ当たらなくても当たらなくてもこういうのがですね、はい、これはそう簡単にきませんよ、これは、はい、もうなんだったらこの1列目、2列目も外しそうっていうそういう感じもあるんで、ね、はい、じゃあ1、9、10とかで決まってももうじゃあしょうがない、そうね、それは若干置きに行った馬券になるかもね、そうそう、1、9、10、1、9、10はそれはもう完全置き馬券大きに置いてるでしょ、それ大きい恥ずかし馬券、大きい恥ずかし馬券置き始まって置いてるから恥ずかしいってこともないですから、もんなしさん、そうだよ、はい、そうでしょ、ああ俺今もう完全にルメールで言ってなかったから、ね、あ、マジですか、ルメネーンで言ったんですね、あ、ちょっと待って、どうか、あ、やべやべ、ピンクボンね、あれ、意外と前に行ってるの思ったよりまあやっぱ H910 はいいと思いますね、14番が逃げたか、10番逃げた、あれ10、クリノアルバトロスが意外と行ってるぞ、これがいいことなのかどうか、もう私にはさっぱりわからないですけど、中段ぐらい、はい、中段、結構無欲、無欲じゃない、無欲じゃない、大欲なんじゃない、いやいや、大欲で2着とか困りますよ、それはこの中段は大欲な感じがするでも、ものすごい後ろよりはいいか、あ、何この12番って、あ、何何、9番はいいの、あ、9番はいいね、15も来てるぞ、
え、19で15来てるじゃん。来てるじゃん。来てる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 。いいんじゃない。ちょっと。3はあるぞこれ。あるぞ。あるぞあるぞ本当にあるぞ。うちか。いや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 あるでしょ。来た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 。待って、外からなんか来てる。あー外から来たー。あ、しかもなんだ3着だけど6番が来るって。あー。あー9番なんだよこれ。最悪。最悪だよ。最悪、俺も。ルベレーン直前まで。嘘だろ、これ。三着固定は合ってんじゃん。三着が15で。バカも、だから10番信じればよかった。ルメを。なんだよ、それ。16、15? 16、15。6は入ってた。16、15言ってたやつ。いや、僕56だった。56か。16 5はむしろ視力1-2。もう嘘だろこれ。ちょっと落ちもう見る意味もないけど落ちだけ見ていいですか。見てください。完璧だもんね。でも3着付け、ほぼ完璧。3着付け、まあでもその3着付けはちょっと知らない感じ。これは知らないよ、こんなの。普通にあれなんだ、石川騎手のリントラ。いや待て待て、もうそれ別に6も入れればいいのか。ありだよね、6も。ありですよ。僕気になってましたもん。そうだね。敗因はこれが、このレースが全く当たる気がしてなかったことなんですよ。もしやる気を出せば。やる気を出せば。よく書いてるよ、私。よく書けばなぁ。950倍ですみたいな。だからこれ、950倍。あと、ワイドとかも買っとけばよかった。10、15で。10、15でね。でも、何よりもう一回言いますけど、全く当たる気がしてなかった。だから、その、まあ、悔しがる権利はないのかもしれないですね。あ、俺もう、とりあえず90は取ったなと思ったのね。で、あとは30来てるから、いい役でだったのに。これは冗談じゃないっすよ。最後の最後ね。いやできたと思いましたけどね。これはできたと思ったな、完全に。ちゃってる。まあでも6が2着じゃどうしようもねえか。まあでもさ、そこに6が。まあね。いやだから、でもそうするとすごい点数増えるじゃないですか。これ1投入れるだけでも12点になっちゃうから。やはり私も9レースで1万2000は使いたくないわけですよ。だから1着をもうね、そう、ルメールして固定して、ルメに固定すればよかったんすよ。2着広めだった。なんか誰かガタガタ言ってなかった、俺9レース予想してる時。あ、犯人探してなんか誰かガタガタ言ってたような気するんすよね。立川あたりが。立川なんかもう僕実況なんすよみたいなやつなのかな。でもしたら2着多めだったらね、6は入ってそうだしね。まあしょうがない。まあこれはね、まあちょっと自分の中ではなんとなくね、まあなんとなくにしては結構買ってますけど、まあお遊びじゃないですけど、ひょいっと買ったようなレースだったんで、まああれですけど、それで逆にそこまで、そうね、悔しいですけど、やっぱり惜しいな。来ないで欲しかったな。15、3着に、せめて4とかね。そう、来ないで欲しかったよ、こんなことなの。その体勢から1回2になって3になるっていう。途中出来上がりましたからね。出来上がったね。燃えたな、今。本当に。これ、3着、この10、9、15だったら普通に万馬券。230倍ぐらい違います。これでもめっちゃ下がりましたけどね。4、500倍ありましたから。そう、なんだかんだ文句言いながら買ってんすよ。もうガタガタ文句言ってる、お気に入ったとか文句言ってるくせに買ってんすよ。めちゃくちゃ下がりましたから、ね、奥さん。キャプテンさん、テレビの方準備しましょう。そうですね。はい、そんなところで。